皆さん、こんにちは。シナタンです。はい、今回はですね、ゲットレディウィズミーを撮っていきたいなと思うんですけれども、今回はパーフェクトダイアリーさんとのタイプ動画になっているので、ちょっとパーフェクトダイアリー縛りでメイクはしていこうかなって思っております。ない箇所もあったりするので、そういうのはまあいつも私が使ってるコスメを使っていきながらメイクをしていきたいなと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで早速始めていきたいと思います。下地はいつも自分の使ってる下地を塗っていきます。今回はちょっと先取りなんですけど、冬のくすみピンクメイクっていうのをちょっとテーマにメイクをしていこうかなって思ってて、今回使うアイシャドウがね、後で紹介するんですけど、すごい可愛いピンクのカラーが揃ったアイシャドウパレットになっていて、それを使っていきたいので、いつも私は普段どっちかっていうともオレンジブラウンとかそっち系のカラーを使うことが多いんですけど、ちょっと今回ピンク目ということで、またいつもと違った感じにメイクしていきたいなって思ってます。そしたらファンデーションを塗っていくんですけど、フローレスクッションファンデーションの B02 番を使っていきたいと思います。こんな感じのクッションタイプのファンデになってます。楽チンっていうのが本当にいいなって思ってて、手も汚れることないし、このファンデは特に今見てもらっても分かると思うんですけど、今パーってこう一回取って塗っただけなんですけど、もうこのクマのあたりとかほぼこっち消えてるのが分かると思います。すごいやっぱカバー力も高くて密着力も結構いいので、すごい綺麗な仕上がりになる。今半顔だけ塗ってみました。分かりやすいように全然違う、なんか色ムラとか全然違う。私結構肌が暗めなので、こういうクッションファンデとか使うとすごい変に白浮きしちゃうみたいなものとかも多かったりするんですけど、このファンデは結構肌なじみいい気がするので、私でもそんな浮かずに使えそうで、めちゃくちゃ良い。仕上がり的にはちょっとツヤ感の出る感じで、ほんとどの角度から見てもマジで綺麗な仕上がりですよね。両方仕上げました。こんな感じです。では続いて、今ファンデーションしたのでパウダーをしていきたいと思うんですけど、トランスルーシェントブルーリングルースパウダーカラーロッキングバージョンを使っていきたいと思います。こんな感じのちょっとこう高級感のあるようなすごい綺麗なパッケージになってて、これをパカッて開けると中にパフがついていて、ここパカッて開けるとパウダーがここにあるんですけど、これをパフで押さえてこう逆さまにして取ります。でこのパウダーマジでサラッサラで本当に細かいんですよね、粒子が。ちょっと分かるか分かんないと思うんですけど、本当に細かくて、手で叩いてみようかな。こんな感じで見えたかな。つけた瞬間マジでサラッサラになります。これもちょっとテカりやすいこのおでこのあたりと、まあ、小鼻のあたり、あとは目の下、まぶた、ほうれい線のところと鼻の下あたりにちょっとまずは塗っていって、その後ちょっと軽く全体に広げていく感じでやっていきます。もちろんこれメイク崩れにもいいですし、朝ねメイクした状態のお肌をキープしてくれるっていうキープ力もあるし、あとはくすみとかも飛ばしてくれるので、すごいこう透明感のある肌っていうのが作れて、どんどんくすんでいっちゃうとなんか顔色も悪く見えてちゃったりすると思うので、そういう意味でもすごくありがたいなと思います。すごいもうサラッサラに仕上がりました、肌が。続いてアイシャドウに入っていきたいと思うんですけど、さっき言っていた今回使うアイシャドウがじゃん、こちらです。めちゃ可愛い豚ちゃんがいるんですけれども、エクスプローラ12色アイシャドウパレット17のローズピンクっていうパレット、この豚ちゃんが目印ですね。これを使って今日メイクしていきたいと思います。これ中開けてもねすっごい可愛くて、じゃじゃん、こんな感じの配色になっております。めっちゃ可愛くないですか。この豚の足跡もあったりとかして、すごく可愛いアイシャドウパレットなんですけど、全部で12色入っていて、カラーはそれぞれこんな感じで発色するんですが、カプチーノローズっていうのからインスパイを受けているパレットで、イエベの方にも使いやすいピンクとブラウン系のカラーが揃って、マットなアイシャドウもあるしラメのアイシャドウもあって、全部で7つのテクスチャーが入ってるそうで、そういった質感もすごい楽しめそうなパレットです。今日はこれをふんだんに使ってメイクをしていきたいと思います。じゃあちょっとアップでお届けしたいなと思うんですけど、まずは左目のここのカラーですね、これを取ってアイホール全体に上下塗っていきたいと思います。
なんか結構シンプルめな、日常でも使いやすいメイクもできそうだし、ラメとかもたくさんあったりするので、ちょっとこう気合い入れたい日というか、いつもとはちょっと違った感じのメイクもできそうだし、これ1個持ってるといろんなバリエーションのメイクができそう。こんな感じでとりあえずベースを塗っていきます。せっかくだからちょっといろいろアイシャドウ使っていきたいんですけど、右上のカラーを使っていこうと思います。これもブラシにとってちょっと広めに塗っていこうかな。今日はアイシャドウがねちょっと主役になるようなメイクにしたいので、いつもよりもちょっと広めに贅沢に使っていっちゃおうかなと思います。やっぱこういうピンク系のアイシャドウを使うとちょっと儚い感じの目元になるっていうか、血色感がやっぱり出るので、こういうメイクが作りやすいかなと思います。下まぶたにもちょっと目尻の方にこんな感じでふわっと入れていきますね。続いてまたさっきのアイシャドウよりもちょっと濃いめのカラーのこのカラーを使っていきたいと思います。これも筆にとってよりこう目尻の方にのせていく感じで、縦の幅は割と広めに塗っていきます。アイホールギリギリぐらいの幅で目尻の方に重ねていく。このカラーめっちゃ可愛い、すごい綺麗なピンクのカラーで、下まぶたにも塗っちゃいます。より目尻側にちょっとグラデーションを作るイメージで、ちょっと締め色が欲しいのでここのブラウンのカラーを取りまして、筆を縦にしてこのつま先というか筆先でこんな感じで取ってあげて、また目尻に入れるんですけど、私のこの二重の幅ぐらいちょっとさっきよりは狭めに入れていきます。ここでちょっと目尻を締めてあげる感じ。なんかこのカラーはシェーディングとしても使えそうなカラーなので、後でまあノーズシャドウだったりシェーディングするときにも使っていこうかなと思ってます。はい、こんな感じかな。次に下まぶたのこの目尻のところにもちょっと濃いめのカラーを入れたいんですけど、ブラウンでも可愛いかなと思うんですが、下まぶたにブラウンを入れると結構くすんで見えちゃったりする場合があるかなと思うので、今回はこの可愛い豚の足跡のついたカラーを取りまして、こっちの反対側の筆の先が斜めになった方で取りまして、この目尻に入れていきます。粘膜に近いところに赤系のカラーを持ってきてあげると、なんて言うんだろうな、儚いっていうか、なんかこうポワッとした感じっていうかの印象が出ると思うので、何回かちょっと重ねて塗っていきます。そしたら続いてまた同じこの先の斜めになったブラシで右下の濃いブラウンのカラーを取っていきます。でこれを目頭のちょっとこう粘膜のあたりに塗っていきます。ここに入れることで自然と目力が出るんですけど、アイラインとかでやってもいいかなとは思うんですが、よりこうアイシャドウになじませるために同じパレット内の濃いブラウンでやっていきたいと思います。若干石灰っぽく描きたいので、ちょっとはみ出すイメージで描いていきます。でそのまま下まぶたの方にもつなげていきます。目尻の方の粘膜にもちょっと引いてあげて、後でアイラインを引いていこうと思うんですけど、そのつながりを良くしていきます。続いてこの左下のカラーをちょっと細めの筆に取りまして、これを目頭のところに入れていきます。こうハイライトっぽいカラーなので目頭のところにくの字を描くイメージで入れていきます。今全体的に使ったアイシャドウが結構まっとめな感じだったので、ちょっとここにキラッとハイライトっぽいカラーを入れてあげて少し抜け感を作っていきます。もう一つ使いたいやつがあって、めっちゃラメが綺麗なカラーなんですけど、これを手に取りまして、パッて触っただけでこんなに綺麗な発色なんですが、のまぶたの上に中央あたりにちょんちょんと少しだけのせていきます。ちょっとこうツヤっぽいイメージでのせていきます。感じかな。本当に少しだけのせました。このラメはこのアイシャドウのパレットの中では結構大粒な方なので、また違った質感で
すごい可愛い。アイシャドウ最後にこのブラウンとこのちょっと赤みのカラーを混ぜて、この斜めカットの方のブラシに取りまして、涙袋の影を描いていきます。ちょっとこの赤みを混ぜることでよりアイシャドウの馴染みが良くなるので、統一感のある目元に仕上がるかなと思います。ビューラーをしてまつげを上げていきます。まつげを上げられたら、ちょっと先にマスカラをしていきたいんですけど、私まつげがとっても落ちやすいタイプなので、一旦いつも使ってるまつげがもう落ちない最強のマスカラ、根元だけ先に下地として塗っていきます。この上からこのパーフェクトダイアリーのマスカラを重ねていきます。マスカラは結構いつもギャンギャンに塗るのが好きなので、何回かちょっと重ねていきながら自分の満足がいくまでまつげを伸ばしていきます。アイラインを引いていきます。アイラインはまあいつも通りな感じで、アイシャドウをちょっと広めに塗っていったので、結構長めに描いちゃってもいいかなと思います。はい、こんな感じでアイメイクは完成かな。これで続いて眉毛を描いていきます。パーフェクトダイアリーのいつも私が使っているアイブロウパウダー、真ん中の濃いカラーを使おうかな今日は。一回この付属のブラシで眉毛の毛流れを整えて、これもいつもの自分の眉毛の形、私は基本的には自分の眉毛の形に沿って描くことが多いので、今回もそういった感じで描いていきます。ちょっと私ハイライトの一番下のハイライトのカラーが欠けちゃってるんですけど、3色ブラウンのカラーが入っているので、結構こうグラデーションとかも作りやすくって、すごい使いやすいです。このアイブロウパウダー、いろんな髪色の方にも使えそうだし、ちょっと眉頭の方は薄めのブラウンを取ってグラデーションにすることもできるし、結構私もこのアイブロウは髪色問わず使ってたかも。今ベースこんな感じで眉毛かけたんですけど、今回アイシャドウがちょっとピンク系なので、上からほんのりこのカラーにしようかな、私のお気に入りのこのカラーを重ねてよりアイシャドウとの統一感を出していこうかなと思います。結構このテクはいろんなメイクで使える気がするので、なんか使ったアイシャドウパレット、使ったアイシャドウの中から眉毛に重ねても大丈夫かなみたいな感じのカラーを入れてあげると全体的なこうカラーバランスが良くなるのでおすすめ。私いつもマイマスカラしてるので軽く上から重ねていきます。続いてノーズシャドウにいきたいと思います。ノーズシャドウはさっき言っていたこのアイシャドウパレットのこのカラーですね、これを使っていこうかなと思うので、なんか最近私ここにノーズシャドウを入れることが多いんですけど、こっちの方が骨の形的に自然というか、今まで私眉毛からつなげるように描いてたんですけど、じゃなくてこの目の彫りというか、ここに合わせてノーズシャドウをしてあげた方がなんかより自然かなと思って、本来だったら多分ここに影ができるはずだから、ちょっとここに流してあげる感じ で鼻先のところもちょっと U 字に丸く描く感じでいきます。うん、このカラーほんと発色もいいしちょうどいいかも。影にさっきここにハイライトを入れたじゃないですか、目頭のところ、ここに入れているので、そのハイライトとこのシェーディングの陰影で結構鼻筋が通って見えてると思います。ちょっと太めの筆に持ち替えて、もうフェイスラインのところもシェーディングを入れていきます。今回はちょっとチークもこのアイシャドウパレットを使いたいので、何回もちょっと登場してるんですが、この眉毛にも最後ふわっと入れたこのカラーをチークとしてちょっと使っていきたいんですけど、結構発色がいいのでちょっと様子を見つつ、若干ちょっと上目に広げる感じでつけていこうかな。冬の寒いところに行くと顔が赤くなると思うんですけど、そういうイメージで今回はチーク入れていきたいので、結構濃いめに入れちゃうんですけど、でやっぱ鼻にもねちょっと入れたいんですけど、私いつもどっちかっていうと日焼けっぽくこの鼻の中間あたりとかにこう被せて入れてるんですが、今回は冬メイクなのでこの鼻に加えていきます。しかもちょっと下あたりに入れる感じかな。さっきのシェーディングをなぞるイメージ
こんな感じで入れられたら、続いてハイライトを塗っていきたいと思うんですが、ハイライトもパーフェクトダイアリーの使っていくんですけど、ちょっといろいろカラーの種類がありまして、4色ほどあるんですね。スターダストダイヤモンドハイライトパウダー4色あります。ゴールドのパッケージで、こう五角形の星っぽい感じの形になってて、めっちゃキラキラで超可愛いハイライトです。01番は結構ホワイト味の強い感じのカラーで、02番は若干ピンクがかったよりこう肌に馴染みやすい感じのカラーです。で、03番はオレンジゴールド系というかのカラーになっていて、05番はもうザ・ピンクっていう感じのカラーになっているんですが、今回はちょっと雪をイメージした感じで真っ白なハイライトを使っていこうかなと思います。手に取ってこの鼻の頭のところと、この目の間のところ、ここにちょんちょんとピンポイントにのせる感じでつけていって、あとこの目頭のところですね、さっきハイライトを塗ったところなんですけど、そこにもちょっと重ねて塗っていきます。結構このハイライトはラメ感もしっかりしていて、すごい輝きが綺麗 でラメは結構強いんですけど、粉飛びもそこまで気にならないので、なんか塗って顔全体がもうラメラメになっちゃうみたいなこともないし、ツヤっぽくも見せてくれる気がします。私今回このいつもハイライト塗ってるところに重ねてるんですけど、なんか目元にのせてあげても可愛いだろうし、いろいろなんか使い方がありそう。今からだとやっぱクリスマスシーズンとかデートとかにもすごい可愛いんじゃないかなって思います。本当に綺麗で可愛い。そしたらいよいよラストリップを塗っていくんですけれども、リップもパーフェクトダイアリーのリップを使っていくんですが、これがめちゃくちゃ可愛くて、これも4色ほどあるんですが、じゃじゃん、こんな感じのリップになっております。珍しいですよね、リップでこの形って。だいたいリップってもっと太くて四角くてっていう感じのイメージあると思うんですけど、このリップは長方形で、しかもめちゃくちゃ薄いので、なんかバッグとかにもさって入れやすくて、とっても可愛いパッケージのリップなんですけど、ウェイトレスベルベットリップステインっていうリップで、19番のシャイと20番の恋の信号と21番のヤキモチと22番のドキドキっていうカラーがあります。全部めちゃくちゃ可愛いカラーで、質感的にはマットな質感になってて、ちょっとこうスフレっぽいというかふわっとした感じのリップで、でもティントなのでやっぱり色持ちも良かったりとか、女の子が照れた時とかにちょっとこう頬がポッと赤くなったりとかすると思うんですけど、そこからインスパイアをされたカラーになってるそうなので、リップだけじゃなくてチークとかにも使えそうなカラーになってます。まあ、全部ほんと可愛いカラーで、今回のメイクにも割と合いそうかなと思うんですけど、今回はちょっととりあえず21番のやきもちっていうカラーを塗っていこうかなと思います。つけ心地もほんと軽くて、やっぱ仕上がりもマットなんですけど、乾燥とかもあんまり気にならないような感じのリップですね。ちょっとオーバーめに塗ってふっくらとした感じの唇にしていきます。一色でも可愛いんですけど、ちょっとせっかくなのでもう一色、19番のシャイっていうちょっとオレンジっぽい感じかなのカラーを重ねていきます。より馴染みが良くなった気がする。はい、ということでメイクこんな感じで完成いたしました。やっぱちょっといつもとは違った感じのメイクなので、雰囲気も変わって見えるかなと思います。ではちょっと一回着替えていきたいと思います。はい、ということで着替えてきました。なので今からヘアをやっていきたいと思います。ヘアは今日はストレートで、ちょっとこう内に巻く感じでやっていきたいなと思います。全体的にちょっとこう内に入れていくようなイメージでやっていきます。髪の毛もだいぶ伸びてきて、もうちょっと伸びたらやっと巻き髪とかも楽しめそうかなと思ってるんですけど、結構レイヤーを入れてもらっているので、こうやってちょっと内に入れてあげるだけでも割と可愛くは見えるカットをしてもらっているので、ずっと全部同じ長さで伸ばすのって結構つまんないと思うから、私はレイヤーをなんか入れてもらってとかやってましたね。どこまで伸ばそうかな。最近もう本当にずっと短かったから、逆に結構ロングにしちゃおうかなとか思ってるんだけど、わかります？結構こう顔周りにレイヤーを入れてもらってるから、うちにやるだけでそのレイヤーが目立って可愛いんですよね。なんかここめっちゃ変な
感じになっちゃった。調子乗ったかも。わ、何これ、どうしたらいいんだ。こんな感じかな。ちょっと全体的に内に入れてみました。なんかメイクも相まって本当いつもとはちょっと違った雰囲気になってるかなと思います。よし、ということでこんな感じで髪の毛もできました。そしたら最後コーディネートを紹介したいと思います。はい、ということで本日のアウトフィットこんな感じにしました。結構シンプルめな感じなんですけど、今日はちょっとウィンターピンクメイクということで、お顔にもピンクをふんだんに使っているので、このジャケットもピンクのリボンもついた可愛いジャケットを着たいと思います。下はフレアパンツで、中もホワイトで、とてもシンプルめなコーディネートです。バッグはこのレザーに合わせてブラックのバッグを持っていきたいと思います。ちなみにシューズはこのブラックのブーツを履いていきたいと思います。このデニムの裾からこのポインテッドトゥーのつま先が見える感じが本当に大好きなので、今日はこれを合わせたいと思います。はい、ということでこんな感じで準備完了したので行ってきたいと思います。いつもとは違う感じのメイクなので、またなんか新しい自分になれた気がして、ちょっと楽しいちょっと楽しいです今今回その紹介したパーフェクトダイアリーのアイテムたちなんですけど、ロフトとかプラザの実店舗とか、あとはアマゾン、楽天、Q10のオンラインでもゲットできるので、ぜひ気になった方は見てみてください。今回使った中でもやっぱりこの2つのアイシャドウとリップは今回のこのピンクメイクには欠かせないアイテムかなと思うので、もちろんカラーもそうだし、パッケージも可愛いし、使用感もすごく良かったので、ぜひぜひ皆さんチェックしてみてください。なんかこういった淡いピンクって結構春とか、まあ、夏とかのイメージもあるかなと思うんですけど、冬にもちょっとこう入れ方を変えたりとかして冬っぽくメイクすることもできるかなと思うので、今日のメイク参考になったら嬉しいなと思います。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ、いってきます。